みんなはくしゃみ助かる？それとも助からない？の70。ちょっと待って、くしゃみ出そう。失礼しました。ミュート間に合った。急にくしゃみ出そうになっちゃった。危ねえ危ねえ。ミュート助からない。向こうのくしゃみも可愛い想像しといてくれたらいいじゃん。くちゃん、くちゃん、くちゃん。はい。これが向こうのくしゃみだと思っててください。はい。よろしくお願いします。ウェイクシはい。